Welcome. の楽天が目に浮かぶぜ。まあ奪い返されねえためにも互いに足を引かぬよう、ただ一心に努めるのみ。宿敵だとか手を組むとかそんなのすべて暑苦しい男の身勝手だ。熱血野郎なんざねえじゃねえ。総大将は竜王だ。合格などとは認めはせぬぞ。総大将は雪村様だ。この同盟の長だがより活躍した軍の主でどうだ。それがしの伊藤は何をかけて。お前はどうも、サスケ。俺様も賛成だね。竜の旦那を顎で使えるいい機会。ほうならば、なおさら破れるわけにはいきませんが、まさまさ。誰。 伊達の軍団は天下一。なんの日の本一にふさわしきはこの完結だぞ。かたや勇猛、かたや暴走、なんという意識組み合わせか。レッツゴー。こちらはギョッ、この手で切り開く。行くのだ、サスケ。了解。 やりごたえのあるお仕事だね。同盟はしたが俺にただ乗りしていいと言った覚えはねえぞ。とへへ、バレちゃいましたか。伝えられたのは技じゃねえ、焦げるほどの魂だ。てめえに限って問題ねえとは思うが、 散るなよ。当然同盟の第一歩でつまずいちゃいられないっての。異議あり。人はお恥じきではありません。あの子に文を当てたのはどこのどいつだ。名乗り出ろ。私がこの目で見極める。大人の勝負と行くか。暑苦しいのは嫌いでね。お前が言うな。何のことだ。あいつ俺らより暴走してやがる。 小次郎、俺に言いたいことがあるんだろう。ならば政宗様、この場をしのぎ子孫暁に時には荒れ狂えと政宗様に言われちゃい。力任せで目論見を通す気だな。<笑>野蛮の敵もやっぱり野蛮ってことか。たとえ伊達が変わろうと、 この技だけは変わりはしねえ。もしお前が失うのなら今度こそ俺が救う番だ。待て、ちょっと装束が島がまえほどけそうなんだ。違う、あんたがいるぞ。竜王として叩き潰す。乙女は負けない。 俺の代わりに見定めろ。真田幸村、政宗様が冠された王という名のありよう。片倉とも秘伝の思いと忠義にかけ必ずや。さて、それじゃあ始めますかね。俺様にしかできない大切なお仕事ってやつさ。サスケ、くれぐれも気を抜くな。あらら、 俺様ってばこれだけ働いても信用ないのね。サスケ、お前の死闘無駄にはせん。ああ、あんたなんかに後を任せることになるとはね。せいぜい刺激しないでくれよな、うちの大将さ。<笑>悪いようにはしねえぞ。ぐんまい、しもい。 群れりゃいいってもんじゃねえぜ。<笑>そなたの前に立つとまるで足軽気分ではないか。<笑><笑>
かれ逃げかれ。ザイモンといい顔で笑うじゃねえか。あんた手の名に恥じねえ戦いっぷりだったぜ。本当によ。それがしの迷いがそなたの矛先までも鈍らせたのか。あんたの本気はよくわかった。次はこの俺の番だ。迫られたな。あんたらの爪が甘いんじゃねえか。何を言われるか、マサムネ殿。貴殿の軍こそ、いささか奔放に過ぎよう。出るぞ男衆、遅れずについてこい。と、直ちに。奴も疲れ衰えるはずだ。その兆しを見逃すな。少しは骨があるところを見せる。いいだろう。命が咲かせる花の息吹。いつの間にやら見知らぬ感が増えたもんじゃ。力負けを恥じている間にもう一度立ち上がったらどうだ。されるなんざ笑い話にもならしねえ。バカな、他ならぬ貴殿と組んでるこの手たらく。それだけ手ごわい相手ってことだ。上等だとは思わねえか。なんという凄まじい覇気だ。まさに強者。乙女の前から逃げ出すな。まっすぐ目を見て話を聞け。天下上等、おめえら気合入れていくぜ。シャス、こんなに越え遥かな先へ育ちましたな、政宗様。あんたらの軍は俺たち E 軍の敵ってことと、何より男だってことだ。その目に焼き付けていきな、足軽の誇りってやつをよ。できる。速やかに降伏せよ。もはや貴殿らに勝ち目はないぞ。俺たちのうちどちらが上か、それは間もなく示される。開幕せよ。この雪村と政宗殿が引き受ける。これでもしとやかに入ってきてやったんだ。たちが情けないって、ナオトラ様を見てもそう言えるか。
龍虎同盟の王さ、早い者勝ちはいかがでござるか。エクセレント。サンドグようやくこの時が来たか。ずいぶんと長かったじゃねえか。貴殿との偽りなき上下、定めるは恐ろしくもあった。テッティージ、気楽に行こうぜ。女が弱くて男が強いと誰が決めた。私は強くて、あいつは弱かったじゃないか。この命、武田が未来のためにとす。死んだとしても俺は諦めねえ。俺の望みのままに立ち上がる。手負いが虎の恐ろしさ、ご覧に入れよう。遠からぬ者は音に聞け。近からぬ者は目に物を見よ。我が二層地に突き立てる。これよりは乙女が強く生きる時代。世の男ども、覚悟しておけ。